元アイドルの沙織に恋をしたよしお。なんと彼は猫だったのです。沙織は元アイドルでね、恋人なんだ。人間の恋人？はあ？僕は人間だよ。二人はずっと一緒だと思っていたのに。ゴッホ。ゴッホ？後藤保つです。よしお。突然よしおに現れたライバル。沙織？沙織？よしおさん、分かってた方がいい。あなたは猫です。バカにしないでよ。私頑張ればいつかきっとうまくいくって。泣きたい時になんで笑うんだよ。僕は猫だね。猫は抱くもの。